ワープロド、ワープワールドプロですよ。映像は怖いよ。映像は。いや、アメリカなんかの鍋調べが出てるわけじゃない、うんうんうん。やっぱこう、クオリティのいい映像作ってもらうわけじゃん。それと日本のワールドプロレス。これね、またね、プロレスの形態が日本とアメリカが違って、やっぱりあのアメリカは映像とそのプロレスの団体っていうのはもう めちゃくちゃ密接なんだよ、うんうんうん、要は次はこうなるこうなるこうなるっていうのは多分プロレス側から指示が行ったりとか、うんうん、日本はそこがすごい隔たりがあるじゃん、うん、シークレットにしたりとか、うん、俺なんかでもね、こう例えばさ東京ドーム大会両国大会って、うん、生で見てる時の、 あの臨場感とか迫力がワールドプロレスはねもう画面で見ると半減してる。そうだよ、ね、プロレスやっててよ、うん、すげえ派手な技をやったつもりだけどいまいち派手でなかったりとか逆にすげえ失敗したっていうのもあんまりそんな失敗に見えなかったりするのが映像だよね。だからやっぱ向こうの、 その WCW の映像とアメリカの系は逆に生で見せたら大したことないのが映像がやっぱそれを逆にもっとよく見せてる。で例えばその解説なんかもで別に解説なしで見てる生の現場はいや大した試合やってねえのにと。ただやっぱりその演出というかその撮り方であったりで、ね、それが上手じゃない。アメリカなんて大体アナウンサーと解説のさ喋、うん、り出す時って後ろにすごい会場集客してるそ風景の前で喋ったりとかしてさ、うんうん、なんかすごい臨場感というか、ねうん、そうそうだからこうそれ以上のものをこう、うん、見せるあのスクリーンで、うんでもね、日本はねワールドプロレスリングはちょっと今はちょっと分かんないけども当時はとてもそのドームの本当の迫力とかね臨場感は映像で見たら何これしか出てないのっていうのは俺は見ててすごい思ったね、うん、なんか、うん、だから俺はワープロなんかの当時のはもう見てて不満だったというかなんだこいつはこんな撮り方しかできねえのかよっていうねそういうのなかった。いや今は民放からテレビでは、ね、プロレス外されてるからね、うんうんもうどうでもいいから映ればいいかって映ればいい映ればそれさえも今ハードル高いからさまあ、うんうん